一人一人にマイナンバーは割り当てられてはいるんですか？マイナンバーはね。じゃあ僕のマイナンバーはあるんですね。あります。あります。みんなにあります。だからカード持ってスマホでっていうのもあるんだけど、でもマイナンバーはいろんな歴史があって、そうなんですよね。そう、その結局ね、法律で書いたものしか使えないんですよ。法律で書いたもの。だから例えば税と社会保障と災害対策。なのでポジティブリストなんて法律変えないといきなりできないので、うん、これだからマイナンバー初めて作るときにね、うん、このマイナンバー作るって言ったら某新聞がねこれで徴兵制が復活するって書いたんですよね。それでものすごい制限されちゃって、でもう様々な不都合がもう生じちゃってるわけですよね。あれ成立したのいつでしたっけ？実際使い出したのは6年前ぐらい、カードとして配り出したのは5年前ぐらいですか。安倍内閣になってから、はい、安倍内閣の前に成立自体はしてた、あの民主党政権でできた法律ですか？ですよね。法律自体は、ね、その頃に批判されてたんだ。そうそう、その頃に、まあ、まあ古くは国民総背番号制、もうでもみんな最近それ知らないですね。あ、知らないですか？消えた年金問題ってあったでしょ。あ、ありました。うん、なんで消えるかっていうと、そういう管理の仕方をしてるから消えるんです。ああ、特定、完全に特定できる番号とかそういう管理システムがなかったから。管理システムとか要は特定できる番号がなかったからですね。番号がなかったから。ソーシャルセキュリティナンバーがなかったのが実は最大の敗因ですね。それは消えるよなっていう、うん、まあ、データベース設計のもう基本中の基本で、当時の貧弱なコンピューターシステムだったら多分ソーシャルセキュリティナンバーを使わないとこういう問題が将来的に起こることは容易に予測できたんだけど、政治的にソーシャルセキュリティナンバーができなかったんですよ、日本の場合は。あ、そうなんですか？そうなんです。国民総背番号制とかって言われて、なんだ一人一人に番号つけんのか、俺たちは番号で管理されるのか、刑務所と一緒じゃねえか、みたいなことを言うやつがいたんですよ。左翼系の政治家がそうやって国民を煽って、そうだそうだってなって。あ、じゃあ、固有の番号をつけなきゃいけないということには気づいてたけど、つけれなかったんですか？もちろん、もちろん。政治的にそれを実現できなかったんですよ。なるほど。1950年代、60年代からそういう議論はあったんですよ。でもそれを野党が、社会党とか共産党とかが、いや、国民に、そんな番号つけるなんて非人道的だみたいなことを言って、それは頓挫したんですよ。でもそれより前ですよ、多分佐藤内閣とかなんかその頃から検討されてるんですよ多分。まあまあそうでしょうね。だからソーシャルセキュリティ番号は多分欧米では普通に皆さん持っていて、逆に持ってないと生活できないんだと思うんですけど、まあ、日本はそれがなかったので、まあ、それを入れて、あとはまあまあこういう IT 化の時代なんで IT とっていうことで、まあ、作ったんです。ということは国民であれば基本はマイナンバー付与されてる。付与されてます。出生届を出したりとかそういうことですね。はい、その時点 で, そうです。で日本はね、はい、そもそもですね、要するに戸籍の台帳と住民票台帳っていうね、世界でも異例なものがあるんですよ、うん、はいはいはい、でそもそもそこで全部こうそういう名簿があるのに、うん、それを要するに記号化するということにだけ反対した、デジタル化するということにだけ反対したわけですよ、うん、だって私は何年に誰と結婚して誰と離婚したとか、そんなのを国が記録で残してる国なんてほとんどないですよ。あ、そうなんですね。そうですよ、今みたいなのを持ってるのは数カ国しかないはずですよ、うん、で日本はそれもあるにもかかわらず、そういうあのマイナンバーが出てきたときに変な反対をしちゃったんですよね、まあ、デジタル化はなんとなく怖いとか、ね、そうね、うん、紐付けされるから怖いとか、漏れたらどうするんだとか、まあ、だから多分データベースの基本的な仕組みを、うん、作ってる、まあ、僕プログラマーだったんで、ね、はい、あの超気持ち悪いんですよ、うん、戸籍謄本とかを、うん、そのデジタル化するときに多分超気持ち悪い作業をしてるはずなんですね、うん、だから例えば同姓同名がとか、うん、なんかわかんないけど斉藤さん、うん、斉藤って多分20種類以上の漢字があって、うん、ね、斉藤さんの斉って、はい、すげえ種類ある。あの知ってる、ね、はい、痛い字って言って、うん、なんか知らないけど漢字とかで管理してるんですよ。痛い字とかに対応してなかったりとかして、もうなんかね、そういうもうグダグダなわけ。昔のコンピューターシステムでそのユニークキーを国民全員に割り当ててなかったから、ガッチャガチャになっちゃった。で、それもなんか、うん、みんな違ったりとか、うん、それに全部対応しようとしたりとか、うん、っていうことがあって、あれデータベースのキーバリューペアをこう、うん、キーを作るのがすごい大変な気がする。例えば、こういうマイナンバーカードを使ったマイナポータルっていうポータルがあるんで、じゃあ、1個だけ銀行口座を登録してもらおうと。そうそうそう、
です。そしたらすぐに入れられるんで、うん、それでね、その世の中の人は怖い怖い、なんとなく怖いって言うんだけど、じゃあ台湾でマスク配りましたよね、うん、オードリー・タンが1人2個とか言って、どこの薬局で在庫があるって言って、うん、でなんで日本できないんだって言われるんだけど、台湾は保健所に IC チップが入ってるから、うん、IC チップでコントロールできるわけですよ、うん、でアメリカのトランプはすぐ入金できたのは、アメリカ政府はあの銀行口座知ってるんですよ、うん、アメリカ国民、はいはいはい、それで我々は IC チップ入ったカードみんな持ってないし、うん、銀行口座も知らないから、うん、決してうちの IT 担当大臣の能力が劣ってるからじゃなくて、うん、そのインフラっていうか社会の仕組みができてない、うん、でそれをまあちょっと集中してやりましょうっていうのがこのデジタル化集中化、うん、なんかすごく大変そういやいや、これめちゃくちゃ大変で、だからテクノロジーの問題じゃなくて構造上の問題なんで、うん、全てのデジタルガバメントこれから進めていく上で、うん、個人情報の条例の問題と、あとこの多層構造のオンプレのサーバーどうするのって問題が残るんですよ、うん、捨てるしかないですね。だから捨てるしかないですよ、うん、で捨てる時にね、議会を通したわけじゃない、うん、隠しはあの、うん、サーバーやります、こう回収しますって、うん、議会を説明して通したのに、ある日突然それで投資してきたやつを捨てさせてくださいって議会に言わなきゃいけないわけ、うん、だからこれよっぽど国で法律作るなり、うん、予算措置してやらないとできない。しかも1700個あるから、結局それをマイナンバーというのを軸にしてやるしかないんですよね、うん、で要するにデジタルな時代になってるのに、デジタルを前提としない仕組みとしては、まあよくできた仕組みを作ってると、うん、でデジタルの時代になった時に、デジタルな世界での最大のインフラは個人認証なので、うん、その個人認証を作りましょうっていうのが、実はもうインドでは10年近く前から、あの例のインフォシスの人たちが中心になって、マイナンバー庁みたいな一つの庁を作ったんですよ、うん、でそこの初代のトップにインフォシスの社長自身がなって、うん、それで今全部指紋で12億円登録でしょ。でも一番変わんなきゃいけないのは選挙じゃないですか。選挙のデジタル化です。一番分かりやすいのは、マイナンバーカードを使った選挙です。本人認証で電子投票ですよ。ただそれはね、全くその通りで、まあ、自民党でそういう人少ないかもしれないけど、うん、それで今あのこれ住民基本台帳とマイナンバーカードって紐付いてたんだけど、うん、今在外法人にマイナンバーカードも発行することになったわけ。そうすると在外法人が選挙で投票できるわけですよ、はい、だって本人認証できるわけ、はいはいはい、電子認証 で、はい、でそれをまずやって、その後国民のそれ結局やることになったんですか。やる方向で今やまだやってる、ま、だからあの発行するのは決めた、発行するのを決めたが在外法人に、はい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 、だからその上で在外法人が選挙するときはウェブ上で本人認証で投票できるようにしよう、うん、でその次にこっち持ってこようと、まあ、でもまあでもそれですよ。そうそう、僕ねそれが変わると一番分かりやすいと思う、うん、あの国民がもう本当有権者がもう本当に分かることじゃないですか、うんうん、スマホで投票できるんだ。そうだよね。デジタル庁のあれアプリ良かったですよ、あのワクチン接種証明書アプリ、はい、あれ結構実は割と政府系のアプリというか、あれの中で一番評価良かったのあれですね。僕もなんか正直あんまり期待してなかったんですけど、その僕の周りの人たちが SNS で意外と良かったってやってるから、僕もインストールしてみたら、お意外とちゃんとできてるみたいな。ただまあちょっとマイナンバーのね仕組みがちょっと古いというか、まあ、僕マイナンバーカードも作りましたんで、実はマイナンバーというのはもともと違う政権の時にできてるんですよね。できた後のフォローもなかなかできてなくてですね、これは自民党政権になってからですけど、確か5000億ぐらいかけて作ったんですよね。これが官房長官の時ですけど、これどうしたらその税金投資が無駄にならないようになるんだっていう、まあそういうこともあったんです。だなんか最近ね、運転免許証など運転免許証と連動する運転健康保険証とかですね、うん、私総務大臣の時に挑戦してダメだったんです。健康保険証にやってもらおうと思って。ああそうなんですか。それは厚労省が、厚労省がやっぱり、はい、バチバチやっちゃうんですか。もう当然私大臣1年間でしたけど、その時にやられましたね。あで韓国すごい進んでたんですよね。韓国は進んでますよね。すると医療費が3割ぐらい下がるとかいろいろあったんですけど、それでやろうとして見事に頓挫した。でも韓国が IT でわーって伸びたのはもう完全にソーシャルセキュリティナンバーのおかげなんですよ。
ネットに登録するときとか、もうソーシャルセキュリティナンバーを1位のユニークな番号を入れるだけで、いろんなそのネット上の登録とかが簡単になってるんで、韓国ってインターネットもすごい強い国、インターネット産業がすごい強い国になったんだけど、日本はやっぱそこすごいハンデがあって、もうなんか完全に周回遅れになって、やっとできたかみたいな感じだったのに、全然使えなくて、健康保険証とも連動しねえわ、運転免許証とも連動しねえわ、何なんだこれみたいな。しかもなんか地方自治体に行って物理カード作って、なんか4桁の暗証番号とか入れるんですよ。何なんだこれっていうような仕組みになっていて、これはぜひ変えてほしいなと思ってたんで、その流れができてよかったですよ。